新宿まで電車で2分。ドラム式がついてくる立地最強の物件をご紹介。間取りはワンルーム27平米と一人暮らしにおすすめ。入ってすぐに水回りがあるよ。中はホテルみたいな感じだね。進んでいくと15畳のリビングがお出迎え。ホワイトの壁で統一されていておしゃれな感じ。奥に進んでいくと床が一段上がって部屋の雰囲気が変化したよ。窓が大きくて下には非常用のはしごもついてる。ここにはカーテンレールがついてて、少し進んだ先にはインターホンがあるよ。さらに進んでいくとキッチンに到着。ステンレス製で IH が2口あるよ。隣には備え付きの洗濯機がついてるよ。